お疲れちゃんです、ラットです。だけど今回もクラッシュラでやっていくんですけど、今日はですねこちら高回転ボムタウンウォールブレイカーデッキやっていきたいと思います。新環境ね、ウォールブレイカーデッキが大復活してます。そしてねボムタワーの強化によってボムタワーも結構増えてます。でロイホグがね強化されて、ロイホグねめっちゃ強いです。はい、すごい嬉しい話なんですけど、僕はロイホグ大好きなんでね、まあ、それに伴いボムタワーもね結構活躍するよねという環境になってます。でなんかみんなが知ってるウォールブレイカーデッキはね、もしかしたらねこっちのイメージの方が高いかもしれないんですけど、なんかコウモリよりハンター、そしてまあクエイクデリっていうの方が僕はなんか使いやすいですね。ハンターの方がラバーへの防衛だったり、デリの方がね大型への対処だったり、クエイクの方が削りであったりだとか、なんか個人的にこっちの方が使いやすいので僕はこっちなんですけど、主にはこっちの方だと思うので、ちょっと皆さんね、まあ、両方の方はぜひ試してみてください。というわけで早速やっていきます。ルトン、さあよろしくと。でマジでねめっちゃロイホグいます。なんかウォールブレイカーデッキも結構増えてるんですよ。でこの高回転のやつねめっちゃいるんですけど、多分ロイホグの方がねいますね。さあディガースケバルーンとかかな、一発でかい。しかもロイフグね、めっちゃいろんな方、5種類ぐらいの方あるんじゃねえかっていうぐらい、現環境で、ね、いろんな方がもう生まれてて。さあ、アイグレフキア、これあれだな、なんか 1.8 オールブレイカー的な、なんか遊んでるんじゃないのかな。うまいとか使うデッキ、じゃないのか、これは。さあ、そんな気がね、してます。非常に。さあ、ディガー、コウモリ、フキア。いや、めっちゃ回転早いな。いや、ウッドがね、あると思うんですよ。で、僕は、相手のフキアゴブリンですね。この子がね、対処できないから、この子はちょっとめんどくさいねって話。だから、この子をいかに対応していけるかが大事になってくるかな。こういう相手にはね、ポイウッド型の方が良かったじゃんって感じなんですけど、まあまあ。で、施設が多分ないので、まあこういうね、ウッドプラスので対応されるのかな。で、僕は結構ボムで頑張ろうか。で、コウモリはやりゴムで。で、やりゴムよりウッドとか来ると、まあちょっとね、難しいかな。で、クエイク削り後半大事になってくる。相手バカ回転早いから、どうだろうな、ボムタワーも意外と吹き矢でね、ボコされたりするんで。で、あとハンターが多分使い物にならないっすね、今回。そう、回転にね、4コスってやっぱ重たいので、まあ、そういった意味で、どうだろうって。一応、オールブレイカー受けができるっていうのは優秀かな。さあ、攻めます。で、クエイク削り、なんなら？さあ、これしかも入りますね。いや、めっちゃいい。あの、スケルトンの存在、僕忘れてたんですよ、今、なんなら。なんなら忘れてたんですけど、だからたまたまスケ出てきたっすね。いや、ラッキーだな。読んだみたいになった。対戦相手からしたらね、いや、うまってなってるかもしれないですけど、僕全然そんなつもりなくて、本当に。たまたまね。いや、これもう、クエク打っとけば、この分ディガーが入るんでね。いや、ハンターがなんか、のこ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 、いい感じに、いい感じになってるぞ。大体打っとけば、使ってると、結構ね、いい感じになります。さあ、気づけば395。これもクエイクがね、安心安全で3コスで、バカ削るので、よいしょ。さあ、あとはもう一回ぐらい回せばいいんじゃないか。これ、ボムが強すぎて、の話だな。まあ、次のあの吹き矢だけ僕の負け筋なんで、低めに置いとけばね、相手の、ウッドなんでね、低めやりゴム無双して、さあ、グッドゲームというわけで、まあ、デリバリーがね、そこそこに良かったですね。グエコも良かったですね。ウッド惜しかったですけどね。で、あの、忘れてたんですけど、このデッキ、強化されたのはボムタワーとハンターもでしたね。カラス、来ちゃったんですけど、そう、忘れてましたね。あー、なんか使いミスって遅れたぜ。おー、待って、ミラー系とかもしれない。で、コウモリだったら、あの、相手のコウモリが意外と無双しちゃうんでね。ミラー対決はそんな優秀じゃないっていう事実があります。でも、ハンターはハンターで、このウォールブレイカー受けがね、優秀だったりもします。まあ、あれはデリー落とせばいいかな。ちょっとめんどいっすよね。なんかめっちゃ来たもん。まあ、一応槍が最強なので、
さ、やりね、低めね。まあ、ポイズンだな。さすがに流行りの方だと思いますね。ミラーですよ、ミラー。ミラーの、まあ、勝つポイントは、攻めクエイク、そして、まあ、ウォールブレイカー通るかどうかと、ディガーをどれだけ拾えるかってとこかな。まあ、ウォールブレイカーがね、じゃねえや、コウモリがね、間のコウモリが、マジ無双するんですよね。ハンターとやりしかやれないから、まあ、それがちょっとめんどいよね。っていうのはある。どうせコウモリでしょ？うん。マジ。相手はこのコウモリ無双しか多分あんま頭にないと思うので。いや、うちのナイト優秀。これ、槍に攻撃した時にさ、ハンターターンに届くんだよな。届けよ。あ、オッケー。え、もう一発？いや、惜しい。いや、これね、ハンターマジ、これが強い。ニコソウルブレイカー？さあ、まあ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 、後半からかな。結局攻めクイック打てれるのが後半からだと思うから。さあ、拾う。いや、ここでポイ打たれると、まあいいポイズンですよね。さあ、打ってこない、確実っすね。ディガで削りたい。まあまあ、これはボムも壊せるし、相手が後半先置きボムとかしてくれるとね、ありがたいんだけど、さすがにしてこないよな。おぉ、一体釣れねえじゃねえかよ。なんでだよ、ちょっと遅かったのか。あとはディガーを拾いたい。裏、いやー、絶妙すぎる。さあね、クエイク今僕まだね、持ってない感すげえ出してるんですけど、もう打つタイミングがないだけ。ただそれだけ。さあ、本当はここでね、槍とかで拾われる可能性があるんで、ここで打ちたいね。いや、待って、めっちゃいい。え？狙った俺。マジかよ。マジかよ。ナイトだ。ナイトが刺さる男、あんまないよ。よし。さあ、ハンター。もうクエイク削りっすね。これマジで、相手のポイズン4コスに対して、3コスのクエイクバカ高いんでね、軽く。よしよしよし。で、僕、これね、多分、ほぼ角で、ね、左なんですよ。僕とか相手ね、攻めるの。どっからでも見てもこれ、左攻めたいでしょっていう顔してるでしょ、これ。だからね、もう左でいいんすよ。よし。さあ、デリーで、行こう。レッツゴー。で、ボムはマジどうでもいいので、もうね。さあ、タワーに。ゴリゴリタワー狙い。ウッド使った。で、あとはディガー拾いたいね。ディガーを拾いたい。ディガーマジ拾うのバカ無人だよな。意外と拾えねえよな。いやー、ポイズンが強え。いや、でも俺のクエイクの方が強え。正直。いや、これコウモリがマジで最強。いやー、次だな。次のどっちが早いかっていう。攻めたもん勝ちやね、これ。おい、気づいた。オールブレイカー入る。いえ、お、入っちゃった。おい、ナイス。いやー、もう怖いね。さすがにコウモリがちょっときつかったね。ディガーにコウモリ当てられると絶対抑えられちゃうんで。まあ、その分ちょっときつかったイメージもありますけど、まあまあまあ、クエイクナイス。さあ、よろしくねと。まあ、回転が早いから、なんか、やりゴブコウモリ型とか、まあ、この方でも、2周目のね、やりゴブに2周目のウォールブレイカーをね、刺していきたい。1周目のこのウォールブレイカー。これには対応されるんですけど、次のウォールブレイカーを、単品ではなくて、ここはね、こう絶対対応されるので、ディガーのね、セットで、だったりだとか、あとは、まあ、ナイトの後ろの、なんかね、縦のユニットのウォールブレイカーは強いですね。そのウォールブレイカーやっぱ単品だと、スペル1個で終わっちゃうんですけど、ナイトウォールブレイカーとか、バルキリーウォールブレイカーは、相手捨てるだけだとやっぱ止まんないんだよね。ニコスのね。で、そこにね、過剰にコスト使わせてられたら、意外とウォールブレイカーってそんなコスト使ってるわけじゃないので、いい流れがどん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 出てくるんですよ。これですね、ニコスのナイトとかの後ろにね、ウォールブレイカーだとザップだけだったら、今回の相手、止まんないんで。さあ、これがまあ、結構強いもんなんですけど、結構強いもんなんですけど、ちょっとやばい。なんか、綺麗に防衛させてる。やばくない俺。でもまあ、ボムの爆破ですね、これは。ボム、いや、待って、ボム爆破、もろくなってる。待って待って待って。前までガゴとかボコボコにしてたよ。ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って。さあ、ボム爆破が、火砲受けてはいたものの、
そんなになんか弱いとは思わなかったな。ガゴも飛ばなかったな。ちょっとね、いきなりピンチ。さすがにこのダメージはピンチで、正直なんか、逆サイド戦いたいな。まあ3が5だからマジアチ警戒しなくていいっていうのがあって、まああとは、あれかな。デリが優秀っていうのはある。そこは多分デリだけで耐えれるんですよ。そしたら一旦エリアード回収の、オールブレイカーまあ行くか。で、いや、これさ、入んねやな。おい、まあまあまあ、怖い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 。これもう、僕一生左攻めて、右側守って勝ちます。ファイブザップでしょ。全然いけるでしょ。ケツペとかとかぶんねえかな。いや、かぶんないんだよな。あんま。かぶってほしいってかぶんねえよな。なかなかかぶんねえよな。そんなうまい話ないんだよな。で、右にね、ユニットさ、やっぱ、ね、スペルクラウンであんま出したくないんですよね、僕は。さあ。いや、ウォールブレイカー強。なんか知らんけど、勝手に入ってんだけど。いや、これさ、ゴリラタイムでな気がすんな。俺、これで1本まず折らしてもらって。で、あとは、ボムと、で、これ、ボム、低めでいっか。いや、低めは低めどこ行ったん俺。いや、これ範囲で、このボムターンの範囲で全しばき。いや、いい、熱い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 。しかも、これ、交渉場内側に行ってる。でかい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 。いや、さすがにね。まあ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 。OK。デリバリーあれだけどね、防衛ってめっちゃ楽になるんですよ。だから防衛苦手な人は、ウッドの枠、雪玉の枠、矢の雨の枠、なんかの枠を、まあ、スペルの2、3コスですね。マジ、デリにするだけ、防衛すごい楽になると思うので、ぜひね、やってみてください。さあ、ちょっとね、ボム爆破がびっくりしたんですけど、まあ、そこはちょっと気をつけてね、ボム爆破は思ったより軽くないよっていう。さあ、ディガーオールブレイカーゴリゴリでいきたいんだが、ケツラバ来たので、まあ、ハンター置いてから、ハンターボムデリーぐらいで守りたいんだけど、これさ、多分、インドラとか来て、ボコられちゃうんですよね、この子。そう。だから、竹取ろうとしたんですけど、取れなくて、いや、でも、生きて。生きた。マジかよ。本当に生きちゃった。で、これデリーいらないっすね。ハンターがベビー竹取ってたのもなんか奇跡っすよね。どっからどう考えてもあれ、ラバ竹取るような、ね、位置だったのに。ラッキーすぎん？さあ、まあ、ハンター、これ、デリーがね、大活躍ですよね。後衛はあんま溶かせないんですけど、まあ、デリー自体はすごいね、ラバパピーに強いですから。これ、流行りの、ラバドラドラっぽいの、そう、ディガ縦線だと思いますね。これがね、強えんだよ、マジ。ハンター、これさ、残るんだよな、俺の曲が正しければ。熱い。で、ウォールブレイカーに、やりこぶじゃない、雪玉使ったので、今回このね、槍が最強です。で、インドもいたな。攻め雪。攻め雪欲しいな。さあ、で、クエこれ、同サイド対決する？同サイド対決あんまなんかやりたくねえんだよな。いや、強い。クエク思ったより強い。で、これ縦線かな。さあ、で、どうしようかな、これ。ハンター使うのちょっともったいないですよね。これでなんかケツラバされて、みたいなね、サイクルになるから、ちょっと嫌なんですけど。まあまあ、相手ポイ使ったなら、まあ、トルネードもないですしね。裏の辺に出してあげていいでしょ。いや、このミリノグリハンターは地味ザっすよね。相手これ、ラバで形組みたいって顔してるんで、ちょっと攻めてあげよう。さあ、で、オリーまで使わして、まあ、使ってこないなら使ってこないで、これボムバカね。さっきちょっとな学んだけど、あんま軽くないのは分かったけど、やっぱボムバカ強いからね。そう、ほら。分かんねえか。まあ、デリとボムバカでね。で、あのベビーは許容でいっか。どうせなら、どうせならというか、普通に逆サイの方がいい気がするので、進めます。で、暇なのでクエク打つでしょ。で、ベビーをこっちに咲く流れになってくると、もう俺のもんだよねっていう。さあ、相手どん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 きついサイクル入るから。で、こっちになんか体育されたらハンターで交わして、こっちもね、逆サイタイム。で、一応、あれが間に合うか。檻が間に合うが。さあ、これ、ちょっといいインドラがね、来ちゃったな。さあ、で、ここはドラゴンからやっていこうかな。ドラゴンからやって。
で、これ一応デリがあるからね。いや、これデリがマジで強い。結局はデリ。でさ、オールブレイクが入って、クエクエンナイナイスアウっていう、マジでハンターで溶かしてデリ落とすだけですね。で、ラバを溶かして、はい、すればデリバリーパビできるんですよ。なんで、ラバを溶かすためのハンターは、できるだけ延命してあげるのがね、大事かなと思います。さあ、よろしけーい、セパレート。強すぎ。もう、ウォールブレイカーに、ウッドとか雪玉とかザップとか使わしたら、やりゴブが切るっていう、まあ、ここでね、ザップコカスですね。で、ハンターはあんまファイボコカスなんかないんですけど、まあ、ハンターにファイボプラスザップとか、ポイズンプラスもう一枚相手打たないといけないから、まあ、そうなったら、結局、槍とかね、ウォールブレイカー生きるよねっていう話。そう、インディーだな。またラバかな。まあ、ラバ強いんでね。いや、全然違った。スパーキーおじさんね。おい、スパーキーおじさんにインドラ入ってんぞ。マジかよ。さあ、ハンター欲しいが。一旦ね、ボムとデリで。あの、スパーキーの防衛だけはね、優秀って呼ばれてますから、僕。まあ、俺が勝手に言ってるんだけど。マジかよ。マジかよ。やべえ、これハンターいらなかったな。ハンターおじさん行かれる。ハンターおじさん行かれちまった。さ、まさかのスパーキーバラン。いや、これは、無理。だって、きつくね。まあ、あの、ボムに寄せながらですよね、バルーンで、スパーキー、これなんかもう一個ぐらいありそうだけどな。ジャイとか。いや、ねえのかな。2142だ、両方。ウォールブレイカー一発ってことか。ブーリーさ、どうしようかな、ほら。意外と手札が詰まっちゃうな。まあ、できるだけ低コストで無駄にしないようにね。まあ、スパーキーデリで対応してからのハンターをバルーンに当てるとかでいい気がするんだよな。さあ、これナイトが竹取ってる斜めからの、相手ドラドラバルーンのさ、ランバーなくスパーキーにしちゃったみたいな。なんかそんな感じのデッキだな。いや、地味やだな。なんか受けが多いんだよな、相手。さあ、どうしようかな。これ、ナイトオールブレイカー行けば。ランバーいるんかいっていう。これ、フリーズ一応。フリーズ消したとかないかな。なさそうだな。いやー、まあ、一応一個上にするんだけど、バルーンのルート強制というか、ユニットのルート強制ですね。バルーンプラスコウモリとか、バルーンプラス今回だとベビドラとかで変えられると、話が変わる。今回のね、さ、何をさ、どうしたんだろうね。マジで。まあ、重いから、これに単純についてくるのがきついでしょっていう。フリーズなくしたのかな。なんかをスパーキーに変えてんだよ。何をスパーキーにしたんだこれ。予想つかねえよな。いや、これもう鬼回す。鬼回すの間に合わねえか、もしかして。鬼回すプランだったんだけど。さあ、で、まあまあ、フリーズが、フリーズは、お、フリーズ使ってくれた。でっけえ。相手が今ね、ハンター見てからフリーズ打ってたら僕、オアでしたよ。フリーズもあるんですね。というわけで、スパーキーじゃねえ、タルババですね。今回の対戦相手が、このデッキからなくしていたもの、正解は皆さん、タルババです。これ、クエイク圏内なので、まだイモって勝ちっすね。タルババスパーキーに変えちゃったんだな。怖いね。なんか縛りみたいな。まあ、クエイク圏内なんで。最後取るね。はい。さあ、ジジ。いや、危な。なんかラッキーっすね。相手が、焦り、フリーズ来たけど、来なかったら普通にね、普通に嫌なデッキっすよね。マジ強そうなんだけど。はい、というわけで、まあ、デリなことで、結構ね、防衛ほんとしやすいと思いますね。スパーキーであったりだとか、なんか相手が形組んできたのとか。で、クイックで、まあ、削りも一周。いや、結構ね、こっちの方が普通にこれより強いんじゃねえかって思ってるぐらい、こっちの方が僕は好きなので、ぜひね、皆さんもこちらの高画面ウォールブレイカー使ってみてください。よければチャンネル登録、高評価もよろしくお願いします。では、お疲れちゃんでした。またね。